バチェフラグ。ビーチフラッグだって。知っとるわ。知っとるわ。これやる？やる。いやいや、じゃあ走るだけ。ルールはよくわかんない。走る走る。走って取るのこれ？そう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 。これを？走って。うん。取ったってやるんだっけな確か。ゴールに近づいたらそう。わかるかな？どこだったろう。さっきのルール見とけばよかったね。じゃあ始めまーす。はい。走って振動が来たら。振動来たら。手を上げる。そう。はい。では向き合って位置について、はい。はい。前向いていい気がする。うん。よし行くぞ。何の走り方でしょ。前向いて。行くぜ。前向いてるけどな。俺は行くんだぜ。でしょ。走る構えよ。走る構えでしょ。走る構えしてるのに。一回吸ってな。あ、オッケーオッケー。思わないか。じゃあまあちょっとかわいそうだけど、もう一回だけやってあげよう。ほらね、しょうがないな。そうしょうがないな。やっぱ体が違うとこんなに違うんだな。なんか尻尾がないから落ち着かないや。よし、なんかあるあるよ。ビーチフラッグ、よしやるぞ。基本が2またなのよ。じゃあ始めます。何その極度すぎる。すぐに手を挙げて。はい、これで走ります。位置について。はい、反応が悪いの。オッケーオッケーオッケー。よーい。あっ、出た。出た。ねえ、なんで。やった。なんでや。なんだ。全然勝てない。やった、やった、やった、やった。なんで勝てないんだこんなにも。イエーイ。なんでだ。イエーイ。なぜだ。勝ち文字。勝ち文字。しょうがない。はい。じゃあもう一回またやってもらうことになりますが、何をすればいいんだ。まあ、土下座したら肩代わりしてやらんこともないぞ。お願いします。早い。早い。お願いします。決断が早い。お願いします。お願いします。お願いします。やめて、私の体に。私の体にそんなになんか土下座しないで。切なくなっちゃう。またじゃじゃあ、じいちゃんの罰ゲームを肩代わりに。やったー。ゆずきの罰ゲームを肩代わりしてやろう。やったー。あ、こうやって肩代わりする。でもこれはめちゃめちゃキュンキュンさせたら多分3つくらいポンって溜まるよ。そうだそうだ、うん、一気に2つ増えるかもしれない。一気に2つ増えるかもしれない。じゃあ何する。何しようということで。はい、何。じゃあ、うん、みんなどんなのがいいですか。どんなのしますか。なんかこんなのがいいなみたいな。はい、うーん、何にしますか。祭り個人的には、うん、なんか祭りが絶対やらないような、うん、動きをしながら、うん、なんかさ、何、吹雪に、吹雪への愛をさ、こう、あー、なんと、かわいい。あ、そういう感じ。でも祭りさ、吹雪って感じだけどさ。そうだね、うん、あ、そういう感じね。可愛いとは何かをちょっとここで研究させてもらおうかな。あ、そういう感じで。わかりました。わかりました。じゃあやりますか。じゃあ、はい、はい、じゃあ、うん、祭りで、祭りが、うん、世界で一番、もしも祭りが世界で一番可愛くなったら。じゃあ BGM 下げていただいて。はい、いきます。はい、3、2、1、キュン。吹雪。はい。はい、いつも、うん、吹雪は、うん、面白くて、うん、たまに変なオタクだけど。変なオタクです。変なオタクだけど。変な。祭りは、うん、
可愛い。私は、うん、もうそんな自分が可愛く見えてきた。可愛いよ、釣りちゃん。そんな風紀が私は、うん大好きだよ待って待って、めっちゃ恥ずかしい、めっちゃ恥ずかしい、めっちゃ恥ずかしいよ。どう、何そのポーズ。よ、すり寄る、すり寄らないで、すり寄らないで、やめてよ。あれよ、なかなか、てーなー、これからも遊ぼうね、遊ぼうね、ハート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 できない。よし、やった、あ、ピンポンピンポンピンポン、やったー、ハートテーテーが極まった、あ、1個か、ハート1個増えた、かわいい、かわいいな、ハートハートを取ろうとする祭り、そうそう、祭りちゃんだもんな、かわいい、やっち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 、かわいいでござるな、自分も自分もかわいい、こうやってね、見てるとなんかだんだんね、かわいいってね、なって釣りちゃんは可愛いよ、その動きをやめなさい。どういう動きをすればいいかわかんないんだよ。でもまあ、この辺この辺この辺、そうそうそう、開いてもそれぐらいにしときなさい。なんかね、これはダメ、これはだから来い、なんで何回させる、なんか違うんだよ、何回普段、うん、普段は多分、うん、多分これくらいなんだよ、祭りも、うん、そうだそうだね、うん、でもなんかいざ吹雪だなって思うと、うん、なんかやりたくなっちゃうつい、いやいやいや、まつりちゃんだってやってやるもん。何を、コンコン、かわいい。ダメだ、これまつりにしか得がないのでは。